ฮิดเด้นเบรดอีกแล้วชอบไปดูใครを必要とされる限り、いつまでもそばでお使いいたします。ไปรูดกากนี่หว่าไอตัวนี้แรงจริงสู้ไม่ไหวหรือไหววะแต่ถ้ามันบินอยู่จะสู้ยังไงお任せ。メニュー。指令をお出しください。はい、どうなるわ。
ปิ่งเข้าไปเลยที่ไหนวะอ๋อตรงนี้อีกแล้วついていきます。次の仕事は。次の仕事は。ついていきます。こんにちは。おお、ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร。行こう。時間。ก็ลืมเปลี่ยนตัวโอ้助けが必要な方がいるはずですหม้อแปลงระเบิดไฟดับอ้าวได้ของเฉยใช่ใช่ใช่วันนี้
ไม่มีดินลุกครับมันไม่ยอมมาแม่งออกจากจีนบ้ามากว่ามันก็ปีนได้นี่หว่าแล้วทำไมเราปกติเราปีนไม่ค่อยได้วะอุ๊ยじゃない、もう、じゃあ、相手が間違えたな。やっ、はっ、やっ、おりゃ、はっ、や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 っ、窒息しろ、そりゃ、うわ、うん、きれいにします、うわ、เฮ้ยทำไมติดแข็งมึงนี่เองแค่ซีเดียวมันไม่โหดใช่ไหมไปก่อนจริงจริงเปิดตู้นี้มันก็ได้เลยเหรออ๋อแต่ว่ารอเผื่อมันออกใช่ไหมจะได้ไม่นี่โอ้ยเตะครบสี่แล้วใช่ไหมเนี่ยนี่แน่ผมแม่งไม่ออกเลยอ่ะมันเป็นโรคอะไรวะ ID ผมเนี่ยมึงต้องการันตีทุกรอบเลยใช่ไหมเนี่ยตอนนี้เหลือแค่ดันอย่างเดียวไม่ไปหินดีกว่าจะได้หาของให้ว่ะหนิงกวงวะ
ชื่ออะไรนะอาร์ตอะไรอาชิดอาชาดิกเหรออาชาดิกเหรอนี่ไงอ้าวใส่สีแล้วเหรอวะอ๋อความเสียหายไม่เจอมีใครมาไหมครับมันมองไปไหนวะอ๋อว่ามองไปไหนお兄さんが病気になった。イルチャールのお姉さんが看病して。みょんみょんみょん。さよなら。ใครมาไหมก็ยังหลับอยู่เลยเล่นไม่ได้โอ้ยสามาก็เดตาลานี่เล่นตอนไฟดับมันไม่ช็อตครับเปิดไม่ได้โอ้ถ้าไม่มีเพื่อนมานี่สงสัยต้องแปลอันนี้ไฟว่ะไม่มีใครออนเลยไอ้นี่ก็เวลไม่ถึง
แต่หินเราได้ครบหมดแล้วนี่ไม่ต้องมาก็ได้ไปอันนี้ง่ายอะไรง่ายบ้างวะใช่นี่บันดาลพรสวรรค์อาร์ติแฟกต์มันทั้งง่ายสุดของเราก็น่าจะไฟมาไฟก็ได้คอมมันกินไฟเยอะอย่างเลยครับไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวผมลงอันนี้คนเดียวอันนี้ต้องเอากัดอยู่ไปก่อนไฟต้องเอาออกあなたとの契約を守りますช่วยนะพอดีกลับจับไปดูหนังมาครับไปดูเรื่องอะไรมาก็ซิล่าวินิทคองหรือเปล่าไอ้ด่านนี้ก็ยังไม่เคยได้ของไฟเลยนี่หว่าคนเดียวมันช้ารู้ได้ไงผมเห็นเพื่อนผมมันโพสต์อยู่ว่าไอ้อะไรวะมีคนซื้อตั๋วไปดูก็อดซิลล่าปะทะคองมันต้องเป็นหนังที่แบบมันน่าดูสุดแล้วในช่วงเนี้ยแน่นอนครับมันน่าดูสุดแล้วผมก็อยากดูอย่าสปอยนะยุก
ดันไฟเรายังไม่ได้อัดอีเผาไฟเลยดีกว่าใช่ไหมยุบเฮ้ยได้ป่ะเนาะเต่าเราได้ไปแล้วหลังเต่าเราได้ออกไฟไปแล้วดีกว่าเอออ่ะไม่ใช่ดิเต่าเราได้ของอันนี้ฟาดิเตอร์แม่งออกน้ำแข็งกวนตีนใช่ไหมออกน้ำแข็งออกไฟฟ้าออกอะไรกันไปลูกออกน้ำเอ้าวันนั้นค่าเสียหายอีกอ๋อมันขอให้ดีกว่าตัวคิวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าสปอยバフに寝転がると大地の鼓動が聞こえてきます。モナーもてんねにわ。いけらぱい。あ、ババラーめんけんだがん。ババラーもやもてん。3ทอบาร่า7แหลกๆหน่อยนะครับไม่เป็นไรโฟกมาป่ะครับอาวุธเราเท่าไหร่70อ๋อต้องไปใช้ไอ้นี่เนี่ย6อันหลังเข้าเกมครับโอเคเดี๋ยวรอไฟดับแล้วเล่นโน้ตบุ๊กไลฟ์ไฟมาจนไหนน้ำแข็งได้ครับน้ำแข็งได้เดี๋ยวเอาพวกเต่าเอาเต่าไปจะรอดหรอวะโดนกระทืบตายเดี๋ยวเอาฮิวไปดีกว่าถ้าพวกนี้ถ้าเอาเต่าไปเดี๋ยวจะตายก่อนHuh!
วกของเต็มแล้วนี่หว่าซึมึงมาคูณ2อะไรตอน20บ้าป่ะเนี่ยน้ำแข็งไม่ต้องกันเลยมั้งต้องยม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 ไซนาราอ้าวไม่มีน้ำแข็งเหรอพี่เกียรติเปลี่ยนอ่ะลองดูดิไหวป่ะวะโอ้ยทำไมโดนแรงจังวะกำลังเป็นดาบยักษ์เนี่ยแหลกมากโอ้โหได้ของลาวาว่ะเอาไงดีวะต่อแล้วกันね。はっ。
難攻不落。私はセーフ。これで間に。これで間に。よっ。よっ。岩の重さは安心できます。はい。メイドの礼儀に気をつけます。お。天気強く。形は岩の動くべき。ミュージックスタート。付き合い。助けが必要な方がいるはずです。天道万象。任せてください。戦場のお掃除の時間です。フッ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 フ岩山八九形は精神と共にこれで間に綺麗にしま天道戦場のお掃除の時間です。動くべきだ。動くべきだ。起立先陣突きあり。突きあり新天道地。ミュージックスタート。突きあり。えいえい。ไฟเริ่มกลับมาแล้วพัดลมใช้ได้บ้างอ้าว助けが必要な方がいるはずです。ไว้ไหมบอกมาไหวไหมสรุปไหวไหมโอเคโอเคเห็นเมื่อกี้บอกปวดหัวこれで間に合いますね。เพิ่มคีย์สักหน่อยดีกว่าอ๋ออยู่ในที่นี้ได้ลง天理長く
雨描きがたし。これで間に合いますね。どうやらもう再犯。好嗨。岩山八九。甘い。この礼儀に気をつけます。パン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 。甘い。いや、好きや。任せてください。甘い。甘い。パンパンパン。歌を入手。キャリไปกลับมาครบแล้วทุกอย่างเลยโอเคいざ霹靂先陣甘い動くべきだ揺らぐことなし天道万象助けが必要な方がいるはずです左右ルコー断然発見動くべきだみんなを守るぞきれいにしませんと私は精神と共にあれ騎士の風格に気をつけます歌よに甘い私は精神必要な方がいるはずです動くべきだたいこれで間に合いますね新天道地任せてください突きあり揺らぐことハッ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 ハ必要な方がいるはずです。62。
にしませんと。甘い。やっ。あ。岩山発掘。私は精神と共にある。メイドの礼儀に気をつけます。天道万象。やっ。新天た。加速は精神と共にある。さあ、ゆるか。いざ。難攻不落。ミュージック、スタート。天道、ここにあり。動くべきだ。任せてください。さあ、ゆるか。メイドの礼儀に気をつけます。雨描きがなし。天道、ここにあり。岩山八九。股間奥義。付き合い。元気出してよ。甘い。甘い。私はこの手は分かるかい。これで間に合いますね。綺麗にしませんと。岩山八九。天道、ここにある。いざ。甘い。甘い。揺らぐことだ。敵立先陣。雨描きがたし。いや、敵立。あ、冷たい。ファイトアップで。バーバラ。行くよ。สองรอบไหวไหมบอกมา動く
形は精神と共にあれ。ミュージック。剣の万弱。この剣は分かるかい？任せてください。甘い。剣道。ここにある。石の風格に気をつけます。甘い。必要な方がいるはずです。โอ้ความเสียหายน้ำบ้าปวดตีนโอเคเดี๋ยวมาแป๊บเหลือไอ้นี่นะเบนเน็ตอย่างเดียวแล้วWhat?
この景色を堪能しようとしたが、旧友はもういない。私とお茶しない？いつかまた。花を買い、酒を持ち、船の上からリーウェの景色を堪能しようとしたが、共に過ごした旧友はもういない。あの古き友との再会はいつ叶うだろうか。疲れましたか？ここで少し休みましょう。旅はいつか終わりを迎える。慌てる必要はない。出たら月光浴。疲れましたか？ここで少し休みましょう。今お茶をご用意しますね。お砂糖はどうしますか？多め？普通？それともなしでしょうか？次はどこに行くんだ？リーユエの名所を巡りたいならいい案がいくつかあるぞ。私にお任せを。そういえば何をすればよろしいのでしょうか。聞いていませんでしたね。さよなら。疲れましたか？ここで少し休みましょう。今お茶をご用意しますね。お砂糖はどうしますか？多め？普通？それともなしでしょうか？ここで少し休みましょう。今お茶をご用意しますね。お砂糖はどうしますか？多め？普通？それともなしでしょうか？看病して。この景色を堪能しようとしたが、ここで少し休みましょう。急に今お茶をご用意しますね。お砂糖はどうしますか？多め？普通？それともなしでしょうか？
はいつか終わりを迎える。慌てる必要はない。イルチャールのお兄さんが巧妙して、私を必要とされる限り、いつまでもそばでお使いいたします。เดี๋ยวอันเนี้ยเป็นเน็ตอ่ะเราจะไปหมูก่อนこの景色を堪能しようとしたが、旧友はもういない。私とお茶しない？いつか、また。มันเดี๋ยวไปรอนู่นไม่โฟกเลือดเหลือแค่นั้นวะน่ะこの景色を堪能しようとしたが、旧友はもういつか。ไม่ทันเหรอโอ้กดไม่ทันเฮ้ยทำไมเฟรมเรทตกวะแรงชิบหายไอ้โหเหี้ยคนตีนแล้วปลดอะไรวะทักล่ากลายเป็นเหยื่อ
เฮียหมูเฮียนี่คนตีนชิบหายนักล่ากลายเป็นเหยื่อเจครับแล้วคนขอบคุณครับคุยกับเป็นเน็ตนี่ยังไงวะเนี่ยไปสิไปที่หน้าเคาน์เตอร์ประจนภัยここでお前に会うとはな今日は運がいい。どうだ、冒険は順調か。キャサリンさんのところへは依頼を受けに来たのか。またワクワクするような冒険を始めようとしてるんだな。ああ、つい強引に話しかけてしまった。悪い悪い。お前のことは前々から気になってたから、会えて嬉しかったんだ。実を言うと少し緊張もしてるもちろん神秘的な異教の旅人、風流の災いを収めた勇士、そして冒険団の団長、どの肩書きも羨ましいぜ。冒険者の間ではもう広まってるぜ。お前の冒険団が大陸のあちこちで活躍してるって。毎日何気ない依頼をこなしているように見えるが、大事件が起こると必ず現れるだろう。とにかく俺はお前が羨ましいんだ。だって主人公みたいじゃないかそれに俺は運が悪くて冴えないし、自分の冒険団だって、おっと、なんでもない。気になる人の前で何をメソメソしてんだ。俺はもっと有意義なことを話さないと。あのさ、もしよかったらだけど、後で冒険に行くんだったら俺もついて行っていいか。横で見てるだけにしとくからお前は知らないかもしれないけど、俺ってすごく運が悪いんだ。一緒に冒険したら悪い運がお前にまで影響して冒険を台無しにしちまう。お前に迷惑はかけたくない。だから横で見てるだけでいい。それだけでいいんだ。本当か？俺の聞き間違いじゃないよな。お前と一緒に冒険ができるってことだよな。こんなチャンスが巡ってくるなんて夢にも思わなかったぜ。そう言われると照れるなすごく嬉しいぜ。そうだ、せっかくだしさっき手に入れた情報を教えてやるよ。俺の友達のフィッシュルが最近神秘的で危険に満ちた遺跡を発見したらしい。その難易度は冒険依頼で言うと B ランクから A ランクの間なんだ。このレベルの依頼は普段の俺なら引き受けない。何せ俺の運じゃ自分の実力より低いレベルの依頼じゃないと安定して達成できないからなでも今回はお前もいるならこれくらいの依頼は朝飯前だろ。
当たり前だ。俺の中じゃ風魔竜を倒したお前はもうサイリス会長と同じ立ち位置にいるんだぞ。遺跡は危険だけど、その代価として相応の宝が眠ってる。もう待ちきれないぜ。そうだ、一つ聞いておきたいんだが、冒険の前は食べ物を準備する派か？おお、慎重なタイプなんだな。さすがだ、お前と一緒にいると学べることが多いな。それならお前の言う通りに料理の準備をしよう。ああそうだ、最近そこそこいける料理を作ったんだ。まあすっごい美味しいとまではいかないが、冒険にはぴったりだと思うぜ。だからここは俺に任せてくれ。よし。ああ、その食材が足りなくって悪いけどちょっと集めてきてくれないか。この料理に必要なのはミントを一つ、大根を一つ、それとスライムの液体を一つだ。覚えたか？じゃあ俺は先に鹿狩りの調理場で待ってるから、集め終わったら来いよ。はい。ウィングレオちゃんは？こんなに早く収集できたのか、本当にすごいな。お疲れさん。今日のおすすめはステーキですよ。好米了你哇。冒険者協会に依頼を出そうかしら。よし、食材は揃った、あとは任せろ。料理は得意なんだ。できた。食材を入れる順番はあまり覚えてなかったけど、まあいいか。今包むから、うん、お前が持っててくれ。まずは遺跡に行こう。大丈夫だろう、多分俺が初めて作った時と同じように作ったから。うん、きっと大丈夫なはず。食料も用意したし、未知の遺跡に向かって出発しようぜ。เฮ้ยทำไมโอ้โหอีกอาหารแม่งทำไมอาหารเป็นสีอย่างนั้นวะมีกลิ่นอันที่4เข้าここは思ってたより普通だな。想像してた危ない雰囲気とは全く違う。もしかしてお前がそばにいるから安心感が増したのかな。よく見たら前の扉は閉まってて、後ろの扉だけ開いてるな。あの装置が次の扉を開ける装置じゃないか。だよな、俺もそう思ってたんだ。じゃあ、あの装置、俺が触ってみるぜ。え？やっぱりな。ข้างหลังปิด。あ、本当だ。そういえば、真の冒険者は前に進む道だけじゃなく、交代する時の道も確保することが大事だって親父たちにいつも言われてたな。もう一回操作してみよう。はい。あれ、動かない。まあ現状は確かにそうだ。でも落ち込むことはない。こんなのいつものことさ、諦めなければなんとかなる。くそ、どういうことだ。先生、ジョン今の聞こえたか？
さっき開いた扉の向こうから声がしたぞ。まさか俺らの他にもこの遺跡に人がいるのか。早く行ってみよう。見ろ、服装からして冒険者みたいだぞ。おう、こんにちは冒険者さん。俺たちも。ベネット、ロイス、お前だったのか。なんてことだ、こんな、こんな。またお前に会えて嬉しいよ。最近調子はどうだ。俺はずっとお前たちのことが気になって。こんなに運が悪いなんて、どうしてよりによってお前とここで会うんだ。な、苦労して扉を開けたっていうのになぜか急に閉まるし。それは多分俺が装置を操作したから。そうだろうな、分かってたさ。お前を見た瞬間全部分かったよ。お前がいるだけで冒険がうまくいかないんだよ。ああもう今日は最悪の日だ。誰だお前、ベネットと組むなんて何考えてんだ。喧嘩しない喧嘩しない。紹介するよ、ロイスはベニー冒険団の元団員で俺の友達なんだ。友達。俺は何も言わずに冒険団を辞めたっていうのに、俺を友達だなんて。まあいい、さっきは少しカッとなった、悪い。でも実際俺のせいだから。だけど当時は本当に耐えられなかったんだ。もともと順調だった冒険も、お前の冒険団に入ってから歩けば転ぶわ、雷には打たれるわ、挙句の果てに遺跡も崩れるわなんてことが後を絶たなかった。もう完全に偶然なんかでごまかせるものじゃなかったんだよ。それに最後の一回は突然現れた意味不明な爆弾で左足を怪我したんだぞ。それで耐えられなくなって冒険団を辞めたんだ。後になってからベニー冒険団の悪い噂を知ったよ。それは分かってる。確かに全部ベネットのせいにするべきじゃない。まあまあ過去のことなんだし、そんなことを掘り返しても気分悪くなるだけだろ。そのロイス、俺からも謝るよ。俺の体質でお前に迷惑をかけた。別に謝らなくていい。俺にも悪いところはあった。そうだ、もう一つ言わなきゃいけないことがあるんだ。入ってきた扉が閉まっちゃってな、開けられそうにないんだよ。だから今俺たちは閉じ込められてるってわけだ。いやあ、参った参った。ベーネット、ああもうやっぱりお前と一緒にいるとろくなことがない。でも仕方ないじゃないか。ごめん。どうするんだよ、こっちはもう食料が尽きてるんだぞ。俺、ロイスは今日お前のせいでここで死ぬんだ。あ、そのどう謝ればいいかわからないけど、よかったら俺たちが持ってきた食料を分けてやるよ。もちろん一緒に来たお前の同意が必要だけど、いいか。いいだろう、ちょうど腹が減ってたところだ。ありがたくいただこう。これがお前たちが持ってきた食料か。なんだかちょっと変じゃないか。大丈夫さ、ずっと旅人が持ってたんだ。俺の悪い運は映ってないはずだぜ。そうなのか。まあ今はそんなこと気にしている場合じゃないか。早速食べよう。
この味、この食感、腹の中が熱くなって、べ、ね、と、どうしたんだロイス？ロア回来了。啊，找回来。ทำไมมันจบง่ายง่ายโอ้โหนี่เมื่อกี้ตายเลยヒルチャールのお兄さんが病気に。まここは思ってたより、もしかしてよく見たあの装置が。次の扉を開ける装置だよな。じゃああのさ、やっぱりな。あ、そう、もう一回操作。あれ、動かない。これはま、でもこんなのいつ、くそ。おい、さっきひら、早く行ってみよう。เป็นเด็กนอนด้วยดีกว่ามิโร服装からして冒険者みたいだぞこんにちはベネットロイスなまたこんなに運が悪いそれはそうだお前がいるだけで冒険がうまくいかないんだよ誰だお前喧嘩し紹介する友達まあでも実だけどお前の冒険だもうそれに後になってからベニー冒険団の悪いはあのまあなその別に謝らなくていいそうだだから今ベーネあにど俺そのもちろんでも、実際俺の体質のせいで。それって、俺自身が一番不幸だから、もっと自分の体のことを考えて行動した方がいいって意味か。お前の言う通りだな。でも、俺はずっとこの考え方でやってきたんだ。お前に言われて初めて、自分を大切にしていないことに気づいたよ。悪いロイス全部はあげられない半分だけでもいいかふんそんな食料別にいらないさどうせお前の不運が映ってるんだろそれと外に続く道を一緒に探すのもごめんだベネットについていったら見つかる出口も見つからなくなるそうかじゃあ気をつけてロイスふんお前もな。ตรวจสอบบริเวณโดยรอบเพื่อหาทางบอกว้าวไม่ได้เฮ้ยโหมาสักว่าน่ากันตัวเปิดให้บดเลยนะ本当についてないこの付近で調べられる場所は全部調べたな。はあ、やっぱり何も手がかりがない。
あの壊れた装置以外本当にもう出る方法はないのか。唯一の希望は助けが来てくれる可能性があるくらいか。冒険者協会が俺たちの失踪に気づいて救助に来てくれるかもしれない。でもそれも運次第だ。もし救助がなかなか来なかったら、下手するとその頃にはもう、はあ、こうして死を待つだけで何もできないなんて嫌な感じだぜ。ああ、確かにネガティブに考えすぎた。こんなんじゃダメだ、俺らしくない。そうだ、食料を確認しておこう。どれくらい持つか知っておく必要がある。持ってきた料理を見てみようぜ。今言うのもなんだけど、この料理なんか変だぞ。俺の作り方が間違ってたのか？うん、そんな、俺たちの唯一の食料がやばいぞ。もっと慎重に作るべきだった。いや、待てよ、はあ、もしかしたら役に立つかもしれない。それがな、昔絶体絶命のピンチに陥って気絶したことがあるんだ。その時はもうダメかと思ったんだが、けど後になって助けてくれたサイレス会長に話を聞くと、予想だにしないことが起こっていたんだ。俺が意識を失っている間、不運体質が嘘のように消えていたらしい。俺をモンドへ連れ帰るまで何も起きなかったそうなんだ。他にもある。雷雨が降る野外で気絶した時も一晩中雷に打たれなかった。もしかしたら俺の不運って俺が目覚めてる時だけなのかもしれない。俺の意識が不運を呼んでるんだ。犠牲だなんて大げさだな。ただこの変な料理を食べればきっと気絶するだろう。そしたら俺の不運が消えて救助が駆けつけてくれるかも。大丈夫さ、お前とロイスに迷惑をかけるよりはマシだ。お前が言ったことも分かってる。自分を大切にしろっていうの。でもこれは生死に関わることなんだ。許してくれ。いただきます。ベンネ、あお、ตายเลยเบนเน็ตโอ้ต้องไปเริ่มอันนู้นเลยเหรอเนี่ยヒルチャールのお兄さんが病気になって、イルチャールのお兄さんが看病して、そうした儀式、操船儀式がまた良くないことが起きたの。ここでお前に会うとはな。今日は運がいい。どうだ、冒険は順調か。キャサリンさんのところへは依頼を受けに来たのか。またワクワクするような冒険を始めようとしてるんだな。
俺はベネット、どこにでもいるモンドの冒険者さ。ああ、つい強引に話しかけてしまったな。悪い悪い。お前のことは前々から気になってたから、あえて嬉しかったんだ。実を言うと少し緊張もしてる。もちろん神秘的な異教の旅人、風流の災いを収めた勇士、そして冒険団の団長、どの肩書きも羨ましいぜ。ああ、冒険者の間ではもう広まってるぜ。毎日何気ない依頼をこなしているように見えるが、とにかく俺はそれに俺はおっと、あのさ、後で冒険に行くんだったら俺も一緒に冒険したらお前に目…他のこと？ああ、そうだな、一緒に話すことができるだけで十分だし、冒険は…まあいいか。じゃあ何をするか。普段の俺は冒険以外だと親父たちの世話をしてるだけだから、何をしたらいいか全く思いつかないな。頼む、お前とだったら何やっても楽しそうだしな。あ、でも俺って運が悪いから楽しくないことも起こるかもしれないけど。もうね、らやん、よかった、やっぱりやめるとか言われるんじゃないかと心配したぜ。で、どこに行くんだ？Thank you.
ในเมืองอ่ะโอ้それもいいなちょうど冒険に必要な物資を買わないといけなかったんだああ悪いまた自分の冒険のことばかり本当かそうだよなお前も立派な冒険者だもんなじゃあ最初は記念品ショップに行こうぜ栄光の風はモンド育ちの俺にとって馴染み深くて店の名前も気に入ってるんだよし早速行こうぜマージョリーさんハベネベスコンフェルあらベネットお久しぶりですねまた私が聞いたことない場所へと冒険に出ているのかと思ってました違うよただ外で厄介なことにあって何日か帰ってこれなかっただけだあなたらしいですねそれで今日は何を買いにおい友達と一緒に来たんだけどこの前予約したものがどうなったのか気になってヘルマン特製冒険地図のことですねそう大冒険者ヘルマンが直々に書き様々な冒険の場所を記した冒険地図その手には入ったのですが運ばれる途中で荷車が水の中に落ちてしまって他の商品は無事だったのですがあの冒険地図は墨で描かれていたので水でにじんでしまいそんななんてことだええ実際に損害を受けたのは私ですので今後ベネットの予約は慎重に考えないといけませんねじゃあ錬金学者のゴーグルはあるか錬金術師用の新しいゴーグルがあるって聞いたんだずっと新しいのに変えたいと思ってたんだよかけるだけで元素を見分けられて些細な元素痕跡も捉えることができるらしいあなたの言うその錬金学者のゴーグルはただの噂なんです錬金学者のティマイオスさんとそのことについて話したのですがそんな便利なものは存在しないみたいですよえそんな結局こうなるのかんじゃあスライムのゲル手袋はさすがにあるだろう他の冒険者が使ってるのを見たぜどんな天気でも岩壁をしっかりつかめて登れる滑らない手袋あるにはあるのですがちょうど昨日売り切れました人気商品ですので大丈夫買いたいものが買えなかっただけじゃないか別にいつものことさそうお前まで落ち込むなって次は鹿狩りに行かないかもちろん俺のおごりでたくさん話してお腹も空いただろうほら行こうぜサラさんこんにちは二人分の席は空いてるかごめんなさい今日はお二人への対応はできないかもしれませんあ、あれはえ、そんな誰もいないように見えるけどそのちょうどお二人が来る少し前に予約が入りましてゲーテホテルにいるスネージナヤの施設団が料理を出してほしいそうなんですですので席は空いていますが厨房は今大忙しで本当に無茶な注文ですしかしあんなにお代をいただいてはあいつらとはあまり関わったことがないんだよなただ血気盛んで気性の荒いやつらだってことだけは知ってるまあ仕方ないかじゃあ次はモンドショップに行ってみよう日常で使える冒険物資が買えるんだどうだ興味あるだろ行こうぜあ、ほい、ウィンナムロウェあれおかしいなブランシュさんがいないなんて珍しい告知板に何か書いてないか見てみようぜあ
にしようかな。今回は花束をいくつもらうことになる。おい、嘘だろ？割引サービスだって？でも、こんな幸運なことに出くわすなんて。あ、こんなに運が良かったのは初めてだ。お前が一緒にいてくれたおかげだよな。運がいい人といるとやっぱり違うぜ。お前本当にいいやつだな。でもこんなにいいことがあってもブランシュさんがいなきゃ意味ないよな。少しここで待ってみるか。ブランシュさんが帰ってきたらとことん買ってやろう。めったにないチャンスだからな。ましてや俺みたいなやつにとっては。ブランシュさん遅いな。何か急ぎの用事でもあるのかな。ブランシュさんがいないのなんてあまり見たことないけど、うん、辛抱も冒険者にとっては必要不可欠な要素だ。焦らない焦らない。もしかしてブランシュさんに何かあったんじゃないか。心配だ。セールも大事だけどブランシュさんの安全の方がもっと大事だ。あまりにも遅いから不吉なことを考えてしまったな。落ち着け。なんか来ないな。俺が言うのもなんだけど諦めるしかないのか。ブランシュさん多分しばらく帰ってこないよな。やっぱり自分の運を過大評価しすぎてたみたいだ。そうだよな。そんなに悲しむ必要はないよな。あら、お二人さん、もしかして私を待ってたんですか。ブランシュさん、やっと帰ってきた。ずっと待ってたよ。だいぶ遅いから心配したぜ。何かあったのか。いえ、ただ家のことで少し。お気遣いありがとうございます。でもどうしてここで私を。本日は天休日だっていうお知らせを貼っていたと思うのですが。天休日だって。いやいや、そんなの貼られてなかったぞ。それに今日はセールじゃないのか。だからずっと待ってたんだけど。ちょっと見てみますね。おかしいですね。天休日の告知を誰かに剥がされてしまったんでしょうか。それか風に飛ばされてしまったのかもしれません。あなたたちが見たセールは昨日のものなんです。ごめんなさいね。え、ありがとう。大丈夫、分かってたことだから。本当にすまない。今日一日お前の時間を無駄にした。何をやってもやっぱり不運な体質からは逃げられないんだな。はあ、もう時間も遅いし、これ以上俺と一緒にいても何もできないだろう。今日はここで別れよう。今度はまた。ああ、もちろんお前が嫌じゃなかったらだけど。今回は花束をいくつもらうことになるでしょうね。冒険者協会に依頼を出そうかしら。มีจบ6แบบเหลืออีก3โอ้โหสงสัยต้องเป็นนอกเมืองน่าจะต้องเป็นนอกเมืองよ、どうだ。またワクワクするような冒険を。ああ、お前のことは前々から。もちろんどの肩書きも売れ。ああ、毎日何気ない。とにかくそれに、おっと、あのさ、後で冒険一緒に冒険。お前に目、え、
ああ、じゃあ普段の俺は何をしたらいい。頼む。あ、でも楽しくない。本当か。俺やっぱりで、どこ。あ、いい案だな。俺は城内より城の外の方が詳しいんだ。特に門戸付近はな。まあ冒険者協会の情報部にいるフィッシュルにはかなわないけど。そうだ、タンポポがたくさん生えてる草原を知ってるんだ。すごく綺麗だぞ。門戸のいいところが詰まってる場所なんだ。行ってみないか。よかった。嫌いだったらどうしようかと。じゃあ出発しようぜ。เฮ้ยทำไมมันกระตุกอย่างนั้นวะอะไรของแม่งเนี่ยก็เจียโอ้อีเวนต้องนีなんだ。前はこんなんじゃなかったのに。タンポポの綿毛が全部なくなってる。風に吹かれたのか、それとも誰かが。はあ、本当にごめん。こんなに遠くまで来てもらったのに。本当か。俺を気遣って言ったんじゃないよな。優しいんだな。じゃあもうここにいる意味もないな。少しこの辺りを探索してみようぜ。何か面白いものが見つかるかもしれない。あ、いいね。
โอ้กล่องเพียบโอ้ย見ろよ魔物の拠点があるぞ宝箱もたくさんあるし魔物の見張りもいないดูบรรยากาศมันแปลกนะ俺は体を動かしたかったのに魔物が全然いないなんておかしいこんなに運がいいことなんてめったにないんだきっとお前がそばにいてくれたおかげだなじゃあ行ってみようぜ宝箱の中身は何だろうなปืนอะไรเนี่ยここの宝箱ほぼ空っぽだぞいいものも入ってなさそうだこれだけかがっかりはいふう全部開けたよな。え、なんか問題でもあったか？こんなに収穫があったんだから嬉しいはずだろ？なんでそんなに落ち込んでるんだ？ペンペレペワー。ん？宝箱ってそういうもんだろ？モラがちょっとだけ入ってるか、たまにキャベツとか大根とかが入ってるくらいじゃないのか？モラがあって食材もあれば俺はそれで満足さお前の言う武器や生物や他の宝物って超レアなものだろ俺はそんなの命を落とすかもしれない危険な場所でしか見たことがないぜだろだからもうこれ以上求めてもしょうがない散歩を続けようぜじゃないと魔物が帰ってきちまうかもしれないほら行こうぜあじゃめちゃおウィンワイだわいい場所だな風が気持ちいい心が安らぐぜ俺は長いこと一人で冒険してきたこうして誰かと一緒に過ごすのはすっごく懐かしくて楽しいんだああでも別に寂しくはないからな冒険してない時も親父たちが一緒にいてくれてるしそうだ親父たちのことは話してなかったよなみんなすごい冒険者たちなんだ数々の武勇伝をたくさん持ってるまだ赤ちゃんだった俺を危険な場所から救い出してくれて大きくなるまで育ててくれた今はもうみんな年を取ってほとんど歩けないから今度は俺が世話をする番なんだ機会があったら親父たちに会わせてやりたいな親父たちの武勇伝は面白いからきっとお前も楽しめると思うぞああ俺の冒険に関する知識はほとんど親父たちから教わったんだすごいんだぜそういえば風の翼は持ってたよな今日は天気も風速もちょうどいい風の翼で遊ぼうぜあおっとあっいいわかごめんさすがに俺も驚いたまさかこんなことがあるなんてどうやら諦めるしかないみたいだ他のことをやろうベネットここにいたのかおジャックじゃないか俺を探しに来たのか何があった今日は湿気が多かったからか教会にいる年寄りの冒険者たちの理由待ちがまた発症してな親父たちのことかそれはやばい早く世話しに戻らないとああみんな世話を焼いてくれる君の名前を呼んでるよ分かった。すぐ帰る。ありがとう。お前一人を残して帰ることになってごめん。早く行こう。
みんな君を待ってる。わかった。じゃあ俺は先に行くよ。今度うまいもんご馳走するから。じゃあ。ความโชคร้ายที่เปลี่ยนสภาพอากาศเบเนตต์ก็กลับมา天気が良くなったぞ。あ。あれはね。จบอันนี้โอ้เหลือสุดท้ายจะดูหน้าลูมิเน่สิสงสัยเมื่อกี้ไม่ได้ปิดเปิดใหม่ Steam Lab แม่งเลยเด็กๆเวนเนี่ยนั่นมันต้องเลือกอันไหนเนี่ยโอ้ยน่าจะเลือกอันแรกว่ะดูนะมาทวักวักするような冒険をはあお前のことは前々からもちろんどの肩書きもああ毎日何気ないらとにかくそれにおっとあのさ後で冒険に行くんだったら俺も一緒に冒険お前に目本当かお前と一緒こんなチャンスそうケンソンそうだせっかくだし俺の友達のフィッシュルンその難易度このレベル何せ俺でも今回はお前もいるならこれおいおい教会はそんな違法な依頼は出さない遺跡は危険だけど、その代価として、そうだ、一つ聞いておきたい。にばわ。お、やっぱりお茶。あ、はい、で、タテマハネがじゃあ、あれ。様が出たら日光浴お月様が出たら月光浴あれわ、レンマイレンマイ、あ、よく見るทำไมมาโผล่นี่ここは思ってたより普通だな想像してた危ない雰囲気とは全く違うもしかしてお前がそばにいるから安心感が増したのかなもうお宝の気配を感じるぜ早く先に進もうあทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยวะ行こう行こうโอ้この部屋どうやら仕掛けがあるみたいだあそこに左右一つずつある装置が関係してるっぽいなでも装置の横見るからに危ないものが潜んでそうだぜ長年の冒険経験から察するにあの装置の起動方法を間違えたらひどい結果が待ってそうだ
俺が先に試してみるか。ต่อมาไหนนี่ล่ะนี่น้ำหรือวะโอ้เร่1人でも大丈夫だけど。いや、やっぱりお前の意見に従おう。お前はどうすればいいと思う？そうか、それも確かにありえそうだな。うん、じゃあやってみようぜ。俺は右のやつをやるから、左のは任せた。装置の前に行って準備できたら一緒に起動させよう。ユンソンさん、おお、前の扉が開いたぞ。正しかったみたいだ。やっぱりお前の言う通りにしてよかったぜ。さすがだな。俺、友達と一緒に何かをやり遂げたのは久しぶりだ。この感じ懐かしいぜ。さあ先に進もう。おお、あれはね、この部屋、装置が4つあるぞ。ってことは、俺もそう思った。前の部屋で得た経験によれば、4人同時に装置を起動する必要があるってことだよな。くそ、ベニー冒険団が解散してなかったら。認めたくないけど、事実上消滅したよ。キャサリンさんの計らいでベニー冒険団って名前はまだ登録されてるけど、冒険団の人数はもうとっくに登録基準を下回ってる。そうなんだ。ロイス、ヘッケラ、ジャック、以前はみんなベニー冒険団の団員だったけど、俺の体質のせいでいろいろなことが起きた。あいつらが冒険団を辞めるのも仕方ないことなんだ。俺もあいつらには面倒をかけたくなかったしな。まあ、最初はすごく落ち込んだけど、今はもう大丈夫だ。ベニー冒険団が俺一人だけになっても、いつか必ずテイワット中にその名を轟かせてみせるぜ。ありがとう。さて、そろそろ装置の話に戻そう。悪いな、冒険団のことを思い出して少し感傷的になってた。改めて冷静に考えてみると、俺たちが思ってた装置の解き方は先入観によるものかもしれない。ああ、俺は装置を調べてみるから、お前は手がかりを探してくれ。行こう。ここは何もないみたいだな。すごく埃っぽいぞ。きっと長い間誰も来てないんだ。冒険者のノート？どうしてこんなところに？もしかしたら装置を解く手がかりなのかも。一緒に見てみようぜ。やっぱり装置に関することが書いてある。
นานๆที่จะเห็นเกมนี้ฮ่าผมเล่นทุกวันนะเกมนี้ฮัลโหลเราไม่ได้ดูผมมาดีแหมผมไลฟ์มากี่ร้อยพาร์ทแล้วเนี่ยこのノートに書かれた文字からも悔しさがすごく伝わってくるぜ。希望を他の冒険者に託したんだ。俺たちが彼らを失望させるわけにはいかない。ノートによれば、扉のそばにある装置には必ず一人いる必要がある。でも装置の起動順序を間違えると、その装置のそばにいる人が。ぎ、そこまでじゃないだろう。ノートにはエリックは持たなかったって書いてある。少なくとも持つチャンスはあるってことだろ。何はともあれ、俺がその役を引き受けよう。大丈夫大丈夫。こんな体質だから傷を負うことなんか日常茶飯事だ。怪我には慣れてるから問題ない。少なくともノートに書かれてたエリックっていう人よりは耐えられるかもな。それに俺はお前を信じてる。お前ならきっと装置を解いてくれる。なんたって俺が見込んだ大冒険者なんだから。さあさあ早く装置を解く方法を見つけようぜ。ノートによれば松明の数は装置を解く順序とは関係ない。松明の床の位置が順序と関係しているのかもしれない。俺が怪我するかもとかは考えるな。プレッシャーに負けるなよ。自分の心に従って迷わずやればいい。ต้องรอให้เดี๋ยวสิใจเย็นการบอกอะไรเอ้ารีบหายเกินอะไรวะเนี่ยอันนี้อ๋อลำดับหรือเปล่าวะいて平気平気この程度の傷どうってことない。失敗。มันไม่ใช่1 2 3俺のことは気にするな。3だ。3。3คืออัน1。ถ้าผิดมันจะเจ็บ。3 1。อ้าว3 1 2。โอเครหัสคือ312สูจิが溶けた俺は俺は何もしてない。お前のおかげだ。早く宝箱を開けようぜ。もう待ちきれない。โอ้แล้วมึงเดินผ่าไอ้นี่นี่นะเปิดโอ้สุดยอด収穫だぜ。これが冒険者なら誰もが認める一番誇らしい瞬間ってやつか。それに宝箱だけじゃなくてお前と一緒に冒険できたこと自体が俺にとっては宝物だ。本当か。それは光栄だ。あともう一つ気になってたことがあるんだが、今回の冒険不運なことが一つも起こらなかった。こんなの初めてだぜ。なんか奥が深いな。でもお前が言わんとしていることはわかるぜ。どんなに運が悪くてもいい時もあるってことだろ。
確かにこの経験は俺に大事なことを教えてくれた。それになんとなく感じるんだ、お前の優しさと俺に対する善意が俺の不運を払ってくれたって。言葉にすると照れるな。とにかく本当にありがとう。またこうして一緒に冒険しようぜ。เรียบร้อยความเป็นไปได้ที่โชคนำพาความปรารถนาให้นำพาคุณเรื่องพบกับความโชคดีในความโชคอ้าวเฮ้ยกูยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยแม่งรีบไปไหนวะเอาเหลืออีกอันนึงเหรอแสดงว่านี่ไงมีฉากหนึ่งยังไม่ได้เซฟลูกมีการอีกเหรอเนี่ยแล้วมันต้องไปกดตรงไหนแล้วเนี่ยอีกจบฉากอีกจบอันหนึ่งมันอันไหนกว่าここは思ってたより普通だな。もしかしてもうอ๋อเปิดผิดหรือเปล่าこの部屋、あそこに。でもそう、長年の俺が先に立。任せろ。ああでも、お前も知ってる通り、俺は絶望的に運が悪い。だからこの2つの装置、どっちを起動させるか、お前が決めてくれないか。ไอ้ทั้ง俺も左だと思ってた。どれどれ。今の音は。しまった！すべての出口が塞がれた！もしかして間違ってたのか？もう終わりだ。あお。パンเลย。パンแค่ก้าวเดียวก็ถูกขังเสร็จแล้วนี่คือครับขอระดับ A สินะจริงๆเราไม่พลาดหมดยังหวะถ้าจะหมดแล้วมั้งอ๋ออันนี้ก็คือนี่ไงกดหมดแล้วโอเคงั้นไว้เจอกันใหม่เคนชินวันพรุ่งนี้นะครับนี่ไปแล้วบ๊ายบายไม่ถึงด้วยเลือดบน6ละเยอะอยู่ไปแล้วครับ
バイバイ。สติ๊กเกอร์ไลน์วอปลัสไนท์ทีวีขายแล้ววันนี้ถูกสุดๆ50เหรียญหรือ35บาทเท่านั้นรีบเป็นเจ้าของกันได้แล้ววันนี้ใครมีแล้วอย่าลืมไปอวดเพื่อนด้วยล่ะ